てを飲み込む。大切なのは心の最高の矢よ、地球だって。レオン様を。
我が敵を撃て。これに耐えられるか。くらこれに耐えられるか。食らえ。レオン、イメルダ。ご挨拶だね。イメルダ将軍。あ、バッチリさ。何を話している。あんたがそうならざるを得なかった原因を、イメルダ。あとは。内向の絵よ。スキルが世の中まだまだ知らない。